はいどうも皆さんこんにちはこんばんは、初めましての方は初めまして、ビーズでございます。本日もギルバトルの方やっていきますが、状況としては今日は土曜日の、最終日ですね。ギルドバトルの集計の最終日で、時間的にも今はもう7時なので、これが泣いても笑っても MTC さんにとりあえずいる間のですね、最後のギルドバトルになると思いますので、とりあえず結果がどうあれ、動画はアップしようと思います。はい、で、大橋さんは、最終戦の大橋さんは、ネクサスさんでいいんですかね。ネクサスでいいのかな、ちょっと自信がないですが、間違ってたら教えてください。すいません。間違ってたらごめんなさい。はい。ということで、こちらの方をお願いしようと思ってます。状況としてはどんな感じなんだろうな。状況としては、剣は、まだ結構残ってますね。うん。まだ剣は残ってるので、なんとかなるんじゃないかなという気がしますね。ただ、なるべく自分も最後ぐらいはちょっとギルドに貢献したいなっていうふうに思ってるので、なるべくまだ戦えてないところを行きたいなと思ってるんですけども、最初にこちらの方、挑まさせてもらおうかと思ったんですけど、ちょっと強力ですね。ちょっと怖いんで、ちょっと最後にさせてもらいます。多分最後になると思います。ということで、やっていこうと思いますので、よろしくお願いいたします。はい、ではまずは1戦目ですね、やっていこうと思います。ここですね、まずはこちらの方で1戦目もですね、ちょっと正直、怪しいところは、あるんですけども、絶対にいけるかどうかっていう自信はないんです、正直ないんですけども、これでやっていこうかなと。で、2戦目も、普段よく使うパーティーになってしまって本当に申し訳ないところではあるんですが、回復総会ただクマルじゃない、クムヌが打ってくるので、ここはそうですね、回復阻害怖いので、回復阻害来ても大丈夫なように風邪姫にしましょうか。ここは、これでいきましょうか。ここでお願いします。久しぶりレオを使いますね。レオをちょっと眠らしたんですけども、吸血装備にできたわけじゃないんですけども、今回のあいつさんは、大橋さんは2戦目が速度パーティーみたいな感じなの で結構いい感じに機能してくれるんじゃなー、ちょっとこれ怖いな。ライカの一撃が怖い。あー危ねえな、これライカの刺激怖いですね、これ。これ回復しない、回復しない、よしよし、危ないですね。ライカの刺激本当怖い。ここはもうね、先に戦闘くんじゃないや、この悪ガキを倒していきましょうか。こいつが本当怖いんで、よし、暴走しないね。ほんと OK。ただもう一回、動いてくるのは多分これ。よし、トラクターで、痛いけど大丈夫だな。よし、大丈夫。痛い、戦闘くんやめて、戦闘くん攻撃しないで、こんな可愛い子。いじめないで。よし、OK。よし、こうなれば大丈夫でしょう。ちょっと肝が冷えましたけど。正義こらえてたらちょっと危なかったかもしれないですね。あとは消化試合とは言わないですけど、ほぼほぼ大丈夫なんじゃなかろうかなというふうに思ってますね。大丈夫でしょう。あとはポイポイってやって、で最後パパパンってやって OK で、こっちの、パンダもですね、後ろパンダがいるんで、負けないでしょうというふうには思いますね。よし、でどんどん回していって、風パン回していって、風パンこうなっちゃうけども、お会いしたもね、それ同じ状況なんで、で別にここはもうこのスキル3を打つ、スキル3じゃない、スキル2を打つ必要もないかなと思うんで、もうゴリゴリ攻めちゃいましょう。ドカドカゴリゴリ、どんどんやっていって、先に消耗させてしまえば、いいんじゃないかなという展開ですね。でドカドカっていって、まだいかないか。2戦目もちょっと心配ですね。おじさんの剥がしは怖いですね。おじさんをまずは、よし、ゲージダウンさせて、レオが防御弱化を食らう。ただなんとまだ大丈夫でしょう。よし、ここで水イフを、よし、OK。これ決まるんだったら大丈夫でしょう。マジか、まだわかんねえな、これ。これわかんないな。ちょっと、レオが危ねえな、これ。おし、危ねえ。クムルが動いてきてたら危なかったんですけど、これは大丈夫でしょう。よし。これで、そう、これがやっぱいいですね。仮に今ここでレオに防御じゃない、回復阻害入ったとしても、これで、硬いな、クムヌが。すげえ硬いんじゃないか、これ。今、あれかな、シールドがあったからこんな振らなかったのかな、ちょっとわかんないですけど。このパッシブは、あれですね、自分がスタンとかしてても、ちゃんと起動するから優秀ですね、これは。その辺がやっぱ闇風じゃないや、そうですね、アイリスとかあの辺と違いますね。しっかり守っていけるっていうのはいいですね。で、自分もクムヌね、ほんと間違いやすいんですけど、これ、自分だけですかね。クマルを自分も作ってもいいかなと思ってたんですけど、一匹一応持ってるんですけど、ちょっと一匹しかいなくて、スキル前全然通らないので、全然ならないですよ、スキル前に。なんでちょっと作るかどうか迷ってます。はい。ということで、なんとか1戦目取れました。ありがとうございます。
やっていきましょう。2戦目ですね。2戦目のお相手さんはこちらの方お願いしようと思います。今日は幾分あの鼻の通りはいいですね。いつも以上にはいいです。いつも以上にはいいっておかしいですけど言葉、いつもよりはいいですね。まあまあどうでもいいですけど、どうでもよくない、自分的にはどうでもよくないですね。ルミネーシア行きましょうか。ルミネーシアやっていきましょう。で、バステといって水イフ、これでやってみましょうか。うん、まあこの組み合わせちょっと使ったことないんですけど、多分使ってないかな。今一回使ったかな、一回使ったかもしれないですね、動画で。もしかしたら。ただほとんど使ってないですね。なんでちょっと不安は残るんですけども、なぜなら水イフが弱いんでね。とりあえず水イフが弱いんで、あとルミネーシアは暴走じゃないんで、ちょっと怖いんですけど。で2戦目は、まあこのお相手さんにはですね、この構成には自分はもうこれでいこうかなと思ってて、これでいいんじゃないかなというふうに思うんですが、そうですね、これでいいんでしょう。いいでしょう。はい、これでお願いします。1戦目ですね。1戦目のラカンの、崩壊とかはちょっと怖いですけど、まあ、ルミネーシア抵抗リーダーなんで、水の伏せ 50% の。なんで、そこ弾いてくれるんじゃないかなって期待してます。あ、こっちも早いんだ。オッケーオッケー。バステと早いとと。水イフのあれを消していこう。おー、いいですね。いい、いいぞ。ルミネーシアは全然前出した時と変わってないので、あ、すげえ、やっぱ、パワーだけはあるんで、ほんと。うちの水イフは。パワーだけね。本当にパワーだけ。もう抵抗してほしい。あ、抵抗しないか。抵抗したの痛いですね。ちょっと痛い。あ、何も入んない。おーっと、挑発も入ってくる。あ、崩壊がまた来てる。うわー、崩壊やめてほしいな。崩壊しないでほしい。で、水イフをどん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 倒していこう。いいですね。水イフも、久しぶりの出番にですね、こう、ウキウキしてますね、彼も。で、回復していきましょう、自分もね。まあ、向こうも回復してくると。まあ、しょうがない、これは。で、ラドリエルに対してプレッシャーを与えていきたいよと。で、これですね、オアシスをかけていくと。で、仮にまあ、水イフまた復活してたとしても、さっきの見てると、おそらくですけども、トリプル一発かませば、ほぼいい感じに持っていけるんじゃないかなと。暴走いいですね。ナイス暴走。うちの水イフはちなみに的中が 0% だった気がするんで、確か。あ、いいですね。これ回復層入ったのでかい。あー、ただこれはうまくないな。よし、いいですね。これいいですね。2回動かれました。あ、これいいな。強いな。よーし、いいですね。来た来た来た。これはいいんじゃないか。これ多少崩壊食らったとしても、まあ、いけるでしょう。水イフさえ落ちなきゃ大丈夫でしょう。ちょっとフラグ立ったくないけど。これでいくんじゃないかな。ほら、いった。よーし、いいですね。ほら、いきました。いいです。こっちですね。セアラが狙われていく。お、速度調整完璧ですね、多分これ。おー、残ったが、よし、オッケー。暴れてこない。暴れない焼き鳥は好きだよ。あー、それはうまくないな。それはうまくなかったけど、暴走でカバーしていく。で、まあ、富士スクール、どこに入るかな。あ、セアラにも全体入りましたね。これ痛いな。全体入るのは痛い、ちょっと。あ、これあっちだな。リセッシュ止めてもよかった、これ。ちょっと失敗したな。ちょっとここは失敗しました。リセッシュ止めといてもよかったかな。あ、残る、残るのか。まあ、ここは確実に水パンダをやっちゃいましょう。ほんと怖いんで、ほんと嫌いなんですよ、水パンダ。個人的に。ただちょっとこれはセアラ落ちちゃうんで、あ、いいですね。去り際に爆弾をしっかり仕掛けていくセアラ、かっこいいですね。ここはまあ、リテッシュでもよかったかな、この攻撃デバフは。よし、ここで蘇生させて、体力回復も返って、暴走、いいですね。最終戦負けられないんで、正直、ここは負けたくない。負けたくないので、いい感じですね。動いてくれると助かりますね、こっちも。で、しっかり、速度、も剥がしていきつつですね、攻撃を振りまいていくと、よしですね。これはいったんじゃないかな。これはかなり優位に今立ち回っていけてると思いますね。でもペルナをやっちゃっていいんじゃないかな。焼き鳥くんを、あ、残るか。残るか。この攻撃は正直あっちでもよかったかな。ペルナもよかったかな。もうここは確実に吹っ飛ばしましょう。アボンしていきましょう。OK です。これでいいでしょう。こうなればほぼほぼもうあとはいけたんじゃなかろうかなというふうには思いますね。焼き鳥が全然暴走してこないですね。これは結構運勝ちのところもありますね。まあまだ勝ってないですけど、多分いけたんじゃないかなというふうには思います。で、攻撃デバフはつかないけど、これでアボンしていけば焼き鳥は一発でいけると。はい、ということでありがとうございました。はい、最終戦をやっていこうと思います。で、最初にですね、宣言させていただいた方がですね、あの最後に攻めますよって言って言わせていただいた方、
が、自分が石2戦やってる間にですね、お強いギルメンの方が叩いていただいて叩いていただいたみたいで、もう減ってしまったのゲージが減ってしまっているので、まあ、自分がわざわざ叩く必要もですね、叩かさせていただく必要も、なくなったので、ありがとうございますと言わざるを得ないですね。言わざるを得ないっておかしいですけど、ありがとうございます本当に。このおやさはですね、ちょっと勝てる気があんましなかったのではい、ありがとうございます。ということで、私は最後はこちらの方ですね、お願いしようかなと思います。1戦目はさっきいい感じに動いたので、まあ、このままやっていきましょうかね。ただ水フェが落ちた時点で、お互い多分水フェが落ちた時点でですね、負けるような感じだと思うんですけど、まあなんとかうまくやっていきたいですね。はい、で2戦目ですね。2戦目は普段使わないような組み合わせでちょっとやってみようかなと思っていますよというところですね。でここまでは確定で、ここに、まあ、本来はトラクターを入れた方がですね、自分としては安定するんですけども、風姫もそうだし、エラドの攻撃もですね、トラクターを受け切ってくれると思うんで、まあ、次にこいつもファミラも受け切ってくれると思うんで安定すると思うんですが、ちょっと今回はこの人をですね入れてみようかなと思います。このキャラクター、なんか最近デヴィ夫人がうんたらみたいな、よくわかんない、知らせが来てたと思うんですけども、終わったのかな？さっきちょっとお知らせというか、ページ見てみたら、イベントページ見てみたら、もうその広告を聞いてたので、もう終わったのかもしれないんですけども、なんかよくわかんないのが来てたんで、それにちなんでですね、使ってみようかなと思います。ルーンはかなりあり合わせですね。かなりあり合わせで、絶望と反撃になっています。でこのキャラクターはですね、何かっていうと、自分が本当にギルドバトルが実装された当初、まだエシールとかですね、あとはバルスとかあの辺とかをですね頑張って使ってですね、その時全然呪文いなかったんで、頑張った時に、まあ、仕方なく作ったキャラクターですね。で作ってみたら案外良かったんですよ。案外良くて、で当時は結構使ってました。ただ今はもう使ってないですね。全く使ってない。なんでちょっと今回は、久しぶりに活躍させてあげようかなと思ってます。ということで、ここでお願いします。あ、まあいいか、やってみましょう。そう、ギルドの、ルールはですね、面白ければ何でもいいっていう、話なので、まあ、もちろん勝ちに行きたいですけど、ギルドに貢献したいんですけども、そういうお優しいルールがあるみたいなんで、自分も甘えさせていただこうと思います。ここはこっちやっていきましょう。あ、 OK ですね、いいですね。ここを予定変更でこっちが行きましょうか。千人から行きましょう。あ、強いな、さすがだな。うわ、来た。うわ、入っちゃうか。抵抗リーダーなのにな。あ、マジか。それは痛いですね。それは痛いけど、ミスも入ったし、こっちが。あ、起こしてくれた。起こしてくれたな。じゃあ、君はさよならだ。よし、さよなら。言えてなかったし、今。よし、さよならしていって、よし、いいでしょう。これで、OK。倒していって、回復していく。おー、最高。決まりましたね。いい感じで決まりました。いやー、仙人がね、武士が、スキル3をやんなかったのがね、良かったですね。ちょっと、ルミネシアの、抵抗リーダーというところがですね、完全に生かしたかどうか、生かせてたかどうかは、ちょっとわからないんですけども、まあまあ結果としては良かったんじゃないかなというふうには思いますね。で、これ水風決めてって倒せたでしょうと。OK。こっちですね。さあ、どうかな。自分もちょっと超久しぶりなんで、この子を使うのは。で、あり合わせルールなので、ルールなんで、さっき見ていた通り。ああ、破壊ついてますよね。まあ、それはそうだな。で、ここはね、エラードから行きましょうかね。おお、いいですね。お、反撃してった。よし、これ、あ、絶望してった。いいですね。ナチュラル反撃とルーンの反撃があるんで、そこがうまいこと噛み合えば、いい感じにですね、攻めていけるかもしれないですね。こっち、あ、反撃した。おお、すげえ。これ、石蓮よりいいんじゃねえの。石蓮よりいい感じで動きしてる気がするな、今のところ。そんな感じしますね。いやー、おーっと、減るな。てか、減るな。こんな減るもんなの、これ。スキル1かなり減ったな。え、こんな強いのこいつって。なんか強かったですね今。普通に打力も結構あった気がするな。どうなんだろう、小林さんも結構装甲が薄い可能性もありますけど、結構減ったな今。風パでこんなもんでしょ。ああ、まあ風パよりちょっと低いぐらいかな。でも全然火力積んでないんで、あっさりいけましたね。はい、ありがとうございました。あっさりいけちゃいました。ありがとうございます。今回のですね、ギルドバトルをもって私はしばらく MTC さんを離れて、次またありがたいことに招待をいただいているので、次週はまた別のギルドさんの方にお世話になろうと1週間ね思います。でその後の1週間2週間先もありがたいことに、リクエストをいただいておりますので、そちらのギルドさんにですね伺わさせていただいて、1週間ずつねで、ちょっと修行という形で1週間お邪魔させていただくことになると思います。はい、
ということですね。あと話すべきことはそうですね、特に大丈夫かな。まあ振り返りもですね、今回はまあデビノーの最後にちょっと使ったぐらいですけど、おそらくまあ変な話、おやさんの結構耐久がそんなに高くなかったのかもしれないですね。なんでちょっとまだもうちょっと使ってみないとデビノーの強さっていうのはよくわからないですね。ただちゃんとそうだなキャラクターを説明できなかったですけど、結構マイナーキャラクターなんで、知らない方も多いと思うんですけど、このパッシブがですね、まあ結構面白くて、攻撃を受けるときに、まあ、ミス発生率が 30% 上がって、さらに 15% 確率で反撃しに行くと、っていうスキルなんですよね。で、自分がちょっとやってみたいなと思ってるのは1個あるんですけど、まあちょっとキャラクターが出ないとできない話ではあるんですけど、もし、どっちもキャラクターをですねお持ちの方はですね、ぜひ試していただきたいんですけど、このモーリーと組み合わせて、モーリーのパッシブってこれがあるじゃないですか、ミスが 20% 上昇するんですよね。なんでモーリーの、パッシブと合わせると、こいつがクリティカルミスが発生する確率が 50% になると思うんですよ、おそらくね、計算上になるんで、そうするとこいつは結構いい感じに立ち回っていけるキャラクターになるんじゃないかなっていう気がしてるんですよね。なので、持ってる方、両方持ってる方は、使用感をですね教えていただけたら嬉しいなというふうに思う次第ですね。はい、でそうですね、あともう一個あった、そうもう一個ありました、もう一個ありまして、今回ですね MTC さんに1週間お邪魔させていただいて、同じくですねちょっと失礼ながら、私は今本当にサマーズもですね実況動画全然見てないんで、ちょっと存じ上げなかったので申し訳ない話になるんですけども、自分以外にもですね、こちらの MTC さんの中にもですね、メンバーか、すいません、メンバーですね、こちらの YouTube さんですね、こちらの YouTube さん、こちらの方もサマーズ王の動画を開けてらっしゃるみたいなんで、こちらの方とちょっと、お話しさせていただいて、で多分来週、まあ、まだ本確定ではないんですけども、来週、この MTC さんと、カラーですね、カラーの親善大会をですね、やろうかなって企画しています。で、カラー、その時まだ私はカラーにいないんですが、カラーの方の、まあ、実況というか、そういったポジションを私が務めさせていただいて、MTC さんの方は、この YouTube さんの方に、お願いするような形に、しようかなということをちょっと今計画しております。はい、ただまだあの人数がですね全然確定してなくて、なのでそれが本当にできるかどうかっていうのはちょっと皆さんの MTC さんもそうだし、まあ、カラーの皆さんもそうなんですけども、ご協力がですね、必要になってきますのでぜひぜひお願いしたいというふうに考えております。で、本当にお祭りみたいな、強さとか別に考えずにお祭りみたいな感じ で MVP を取った人、これ別に強かったってわけじゃなくて面白い試合ができた方はっていう話らしいんですけど、にはですね、デマベルさんの方から MTC の、ギルマスの、デマベルさんの方から、商品が出るという話なのでありがたいですね、本当に、太っ腹ですね、助かります、ということなので、皆さん振るってですね、参加していただいて、で多分枠がちょっと余ると思うんで、そういった方もぜひ観戦にですね来ていただきたいなと。今のところはですね、今のところはまたちょっと告知すると思うんですけども、今のところは、来週の11月の5日かなの日曜日の、アリーナが終わった後ですね、なので、10時半から、カラー VS MTC の、親善バトルをですね、親善大会をしようかなというふうに考えております。はい、また日が近くなったらですね、動画もしくはツイッターとかそういったところでも、お知らせさせていただこうかなというふうに考えております。はい、ということで、これからもですね、面白い、なるべく面白いものをですねアップしていけたらいいかなと思っておりますので、まだお済みでない方は、ぜひチャンネル登録なり、コメントなりしていただければ励みになりますということですね。はい、いろいろ喋りました、疲れました、はいありがとうございました。ではまた次回動画の方でお会いしましょう。 MTC の皆様ありがとうございました。では皆様もありがとうございました。失礼いたします。